大丈夫。もう危ない思ったらプロポ放り振ってない。まあちょっとほら待てよ、電源入れる。まだ鳴らしい。そんなにないんですよ。ちょっと舵の確認。はい。見て。右、はい。左、はい。アップ、はい。ダウン、はい。右、はい。左、ええね。はい。はい。やばいねこれ。僕と時と全然違うねこれ。なんか速そうやね。取っていかないと。じゃあ行きます。変わらないけど後ろ向かない。今日電話しようと思ったけど、日曜日ほら。ほんで今日やらんけど。あれやったら、ほんで大体水上がってきて。で足早が明日電話来るって言ったき、それしたら、はい。よく入れ込んで。ちょっと軽い場合に、膝出しまでやめたらなくなるけど。まず電話します。ありがとう。これ新しいサビかは？違う、全然違う。一緒にやっていやいや、いやいや、違う。大会やるがやった。
四国大会。四国大会だね。どこでやったの？ここ。いや、昨日、この間の募集活動。